はい、皆さんトライアングルです。ちょっと雨がね、ザーザー降ってますが、ご了承ください。今回やりたいことなんですけど、これ誰？これ何？サイレントヘッドのキャラクターだけど、今サイレントヘッドの元抜いてるから多分バグっちゃって今出てますね。あー、攻撃すらできない。多分完全にちょっとバグっちゃってるんですけど、今回ですね、すごい面白いんですけど、ちょっと、ちょっと先に言っておきます。結構ショッキングな、映像が流れるかもしれないので、ちょっとここからは、ちょっとショッキングな映像が流れますよということで、自己責任って言ったらあれなんですけど、ちょっとお気をつけくださいませ。ちょ、パッて見てやばいと思ったら、もう、飛ばしていただいて、また、これが終わった後に別のモッドも紹介しますので、はい。で、やるんですけど、今回ですね、こちら。はい。これ、まあ、マイクラでよくある、なんだっけ、石を削る、まあ、ものに似てるんですけど、実はちょっと違ってて、これね、痛い！はい、このように、なんと、まあ、自分じゃないんですけど、切り裂くことができると。はい。これが、今回、まあ、なんだろう、肉をミンチにしてしまうという、モッドなんですよ。で、このミンチにしたものが、こんな感じです。はい。この、もうドロドロしたものが、まあ、そういうものになっておりまして。で、まあ、例えばなんですけど、ちょっとね、動物さんでやるのはね、さすがに動物さんでやるなって言って、これで村人でやるのはちょっとおかしいかもしれないですけど、まあ、ちょっとあれなので、まずクリーパーでやってみたいと思います。はい。ってやると、こういう感じで。あ、でもちょっと移動しちゃうね。はい。こういう感じで、切り裂くことができると。で、村人さんでもこうですね。こういう感じでダメージを与えて、まあ、まあ、よかったよかったよかった。逃げてくれるのめっちゃありがたい。はい。まあ、ダメージが当たると、この場にいたらね。だからそれこそ、例えば、こういう感じ、あ、ちょっと、なんか、やだな。こうがいいな。こうしよう。こういう感じで、置いたとした。痛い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 。はい、こういう感じで置いとけば、まあ、結構逃げることもなかなか少ないかなと。まあ、でもちょっと今回やんないですけど、まあ、トラップとしても使えますよね。で、今回、まあ、このスポン、これだって。うわぁこれは無敵そうだから大丈夫そうだね。わかんない。いつか やれるのかもしれないですけど。で、今回、これで、SCP、あ、でも青鬼はどうなんだ？うわぁ青鬼もだー。これでも若干動けてないよね。でもちょっと、壊そう、壊そう。ちょっと、なんか、せっかくちょっと青鬼もっと作ってくださって制作者さんにちょっと失礼だから。で、とか言っときながら、ちょっと今度 SCP で実はちょっと、検証がやりたくて、この、まあ、血を、まあ、こういう感じでね。で、SCP 倒せるのかどうかっていうのをやりたいんですよ。だから、ここにこうやってバーって、うわーや、あ、そっか目あったらこうなっちゃうわ。あー、目あったら、こうなってしまうから、走り出しちゃうんだ。となると、合わないように、ちょっと、SCP には申し訳ないんですけど、ここでやることになるかな。こうやって置いて、で、ここに置きます。はい。こうし、ちょっと、すーごいかわいそうな絵なんだけど、申し訳ない。これで、SCP 倒すことができるのか、ちょっとやってみましょう。いや、かなりの体力だからね。だって、村人でさえ、すぐ倒れなかったんですよ。むしろ逃げれた。で、倒すことできなかったし、クリーパー、クリーパーでさえ倒せなかったから多分相当な時間がかかると思うんですが、やってみるか？ちょっと待ってみましょうか。どれぐらいでやれるのか。いや、でも、多分終わらないよね、これ多分。どうなんだろう。だって、ちょっと、サバイバルモードにして、これ自分で受けてみますね。どれぐらいなのか。それによっても。あー、ゲージ1ゲージ。1ゲージはきついんじゃないか？だからこれは多分倒すの無理そうだな。うわー、なんかかわいそう。ちょっと助けよう、助けよう。かわいそうだ。これはダメだ。かわいそうすぎる。待ってよ。待ってろ、待ってろ、待ってろ。よし。オッケー。あ、よかった。心が痛まずに、いや、痛むんだけど。これで出れるよね、出れるよね。オッケー。じゃあちょっとこうしておきましょう。はい。ということで、まず1個目のモッドが、まあ、こういう感じのモッドでございました。で、もう1個なんですけど、さっきちょっとね、チラッと見えたかもしれないんですが、TNT の、モッドがあるんですよ。
で、面白いなっていうちょっとモッドをちょっと集めてみようかなと思って、実はこのモッド、このこれ、今僕が使ってるこれが、この世界すべてを岩盤にしてしまうほどの火力のモッドです。でしかもなんかすごい怖い言葉がブーブーブーって出てくるんで、ちょっとこれは今回やめておきますね。はい、なのでこちらも負けず劣らない火力です。はい、なのでこれと、あとね、これも面白いのでこちらもちょっとやってみたいと思います。あとは実はちょっとわかんなくて、これハテナって書いてあるんで、これもちょっとやってみましょうか。とりあえずいろいろやれるやつやってみようか。ちょっとここら辺は全部置いといて、TNT の爆破をちょっと楽しみましょう。まずちょっと火打ち位置だけここにセットしといて、あとは何がいいだろう、面白そうなやつ、スーパー、これもちょっとやってみよう。とりあえずなんか見た目が面白そうだなってやつは、これなんか爆弾じゃなかったんですよ、紫、これもやばそう。とあとなんか黒いのもあるね、これと、じゃあ紫もいってみようか。紫で最後どうしようかな、時計、何これ、タイム TNT、あーでもこれ1個か、じゃあ紫の代わりにこのタイム TMT にしましょう。あ、晴れたじゃないですか。じゃあ行きましょう。じゃあまずこれちょっと面白いモッドなんですけど、こちら、はい、レインボーのモッド、こちらをポンってやると見ててください、あら綺麗こんな感じですごいカラフルな、カーペットだよね、多分これ羊毛だよね、この音的に羊毛のね、この可愛らしいカラフルな、ものになる TNT なんですよ。で、こっからは未知です、完全に。ちょっとこれ分からない、置いとこうか、こうしとこうか。じゃあ、時間ってなんだ、これ一応モブ出しとこうか、もし時間止めるとかのやつだったらモブがいないと分かんないので、スライム、ちょうどまあピチャピチャ動くスライムにしましょう。これでいきますよ、はい、どうなる、あ、止まる、あー夜にするってやつか、あーなるほどね、あ、間違えた、時間ってそういうことか。あ、でもこれいいね、まあまあコマンドがあるんでいいんですけど、コマンドがない人とかだったらこれはすごいありがたいモッドなんじゃないかな。じゃあ次はこれ、なんか火力高そうなんで、これなんかまだ面白そう、スーパーなんちゃらモッド、はい、何が来る、どうなる、ん、あー、うわうわ、そこら中に TNT が、うわーらら想像以上にやばかったこれ、うわー、すげえことになっちゃったじゃあ次、予想外に火力高かったな、アンチモッド、なんか危なそうじゃないこれ、いくよ、はい、どうなる、なんだ、ない、あ、もしかして地下、あ、違う、なんだ、あ、もしかして周りの敵がいなくなるみたいなやつかな、爆発するってやつかな、これなんかさ、これ絵的になんかほら、なんか敵を寄せつきませんよみたいな、敵を倒しますよっていうやつかもしれない多分と思いたい。じゃあ次はこのハテナ最後にしておきたいんで、あ、でもこの大火力はちょっと後で見せたいから、これセーブ TNT、これ普通にデータセーブするんじゃないの、これこれやったら多分セーブされましたみたいな感じ、おーセーブ、多分これが多分セーブだね、セーブになってる、あ、でもこれありがたい、一回一回これセーブしてタイトルに戻るでやってたんで、これありがたいな、まあ常に持っとくわけにはいかないんだけどね。じゃあ次、これちょっと一回ポイしといて、これいきましょう、なんだこれ、ライティング TNT、 あ、雷、あ、雷降るのか、音量注意です、あ、でも音量、うわー、霹靂一閃みたいになった、かっこいい、雷がこの場で降ってくるっていうモッドですね、はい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 。じゃあ次、次どうしよう、これいっちゃおうか、これね大火力なんですよ確か、これ最後にしよう、これ最後にしようなんか喋ってる、とりあえずこれにしようクリスマス、なんだろう、何
ノットクリスマス。ああ、わかる。わかる。リア充バカしろってやつですね。すごい気持ちわかる。僕も同じ気持ちだ。これは最高だ。これは今後使おう。クリスマスの動画に使おう。リア充バカしろ。じゃあこのノーやってみましょう、最後に。じゃあこのノーやってお別れです。なあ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 。イエス！どうなる？うわ、なんかやばいことになった。はっ、ちょっと待って、ちょっと待って、やばいやばい、これはやばい、これはお疲れ様でした。ちょっとこれパソこれ切るわ。で、これちょっとワールドから落ちます。それじゃあお疲れ様です。なんかすごいことになってる。バイバイ。